こういう使い方ができるんですね。どんな使い方でもいい。たくさんの人に乗っていただいて。あと4回。ということで、和歌山市はここはこれでもう終わりですね。終わりです。これから紀の川市。これは紀の川市に入ってくるんですね。本当に景色は全然変わってきましたね。ちょっと山の間を走ってるような感じなんです。だからたった14キロの間に街を楽しめて、ある意味の田舎というか、そうですね。田園風景を楽しめる。これなんか美味しくないですか？で、こんな電車の中身で、とにかく全国の方、1回でもいいから乗りに来てください。和歌山電鉄岸川線です。まーちゃん、なんか岸川線のボックスまでぴったりじゃないまあだけどね、まあ今再三出ないわけですよ。先ほど話したように。税金をお金を和歌山市から確かね1000万か2000万ほど入れてるわけです。まあできたらね、せっかくいい電車ですからみんなでの乗車のお金でこの岸川線を単体でねやっていけるようにしてほしいな。でもっと儲かるようになればね、いろんな企画もできるし。まーちゃんなんかね、子供さんと一緒に乗って、ガチャガチャもできる。で、楽しみいっぱいですよね。楽しみいっぱいという感じですね。一日乗れるんじゃないですか。そう、七五三で来れば神社もいっぱいありますし、そうですね。記念にこの電車乗っていただいて、いろんな企画ができると思うんですよ。今ちょっとスローな運転になってきたんですけど、このはい。辺のあたり私ね、わからない。まあじゃあ、わからない。次はお池遊園。あ、次はお池はい遊園に。子供の頃遠足できましたね。お池遊園。さっきも言ってたんですけど、大阪。カナさんはデートで。いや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 。まだ青春のハワイ思い出。ブラック一人続きますね。さっきもね、線路見てたらスタンドバイミーやないかという淡い思い出が帰ってくるわけなんですけども、はい。ということで。